ご覧いただきましょう。このミュージック花火は本日この大会にご協賛いただいたすべての企業団体により盛大に打ち上げます。今年はジ・エンターテイナー、いつまでも心に残る最高のエンターテインメントをお届けいたします。平成の世、新しい時代へ、平穏な日々の中にたくさんの喜び、幸せ、そして夢を受け取る時代が来ますように。大会の目玉となっております、このミュージック花火、圧巻の花火となることでしょう。それでは約7分間、夢の世界を存分にお楽しみください。2018第31回やつしろ全国花火競技大会、平成最後のミュージック花火です。さあ皆様ご覧いただきましょう。